か。もうちょっと先生なんかくしゃみ可愛くなかった？いや最近なんか勢いが止まらへんねんな。なんかちょっと点と点が紐づいたかもしれん。おっさんってさ、うん。あーでかくね？でかいでかい。あれってさ、もしかしていつの間にかでかくなってるってこと？あ、それってうちが成長して始めているっていうことだよね。そうそうそう。うちがおっさんって言いたいことじゃないよね。うちでさ、成長の過程だねっていう。